さあ始まりました赤ペン滝川の映画添削。どうも皆さんこんにちは、映画コメンテーターの赤ペン滝川でございます。最近ね、僕思うんですよ、大人って汚れてんなーっていうね、汚れてるなーと思いますよ。特に俺、もうちっちゃい頃のね、純粋さがゼロですからね。大人になっていろいろと変わりました。ちっちゃい頃好きだった虫も嫌いになっちゃってね、なんなら海とかも苦手です。何が好きか、お金が大好き、そんな風にしっかりと汚れてしまった僕の心が現れた作品、それがこちら、バースデーワンダーランドでございます。純粋でね、美しい気持ちがちゃんと描かれている作品なんですね。この作品どういう作品かというと、原作は柏葉幸子さんが1981年に出版した地下室からの不思議な旅、今から30年以上前に描かれた不朽の名作の児童書、まあ非常にロングセラーでございます。その作品を映画クレヨンしんちゃん、嵐を呼ぶ猛烈大人帝国の逆襲、カッパの空と夏休みを手掛けた原敬一監督が映画化、それがこちらバースデーワンダーランドでございます。まあ、どんな物語かというと、主人公は明日誕生日を翌日に控えた小学生の女の子なんですね。できっこないっていうのが口癖の自分に自信が持てない茜ちゃん、そんな茜ちゃんが仮病を使って学校をずる休みするところから物語は始まります。いやちょっと待ってと、明日誕生日浮かれてもいいはずなのになぜ学校を休んだのか、どうやらね、学校の人間関係で悩んでるらしいんですよ。僕ね、このシーンを見て思いました。仮病とか羨ましいなっていうね、大人の世界じゃ通用しませんからね。いくら熱を出そうが、上司に電話したところで39度大丈夫だ、そう言われるのがオチですから。そんな風にずる休みを満喫しているあかねちゃん、お母さんからお使いを頼まれたんですね。まあどんなお使いかっていうと、近所に住んでいる骨董屋を営むおばさんのところへ行ってきてくれと。で、自転車にまたがって行くわけですよ。骨董屋さんに到着直後、普段は物置として使っている骨董屋の地下からヒゲのおじさん急に出てくるんですよ。で、このおじさん言うわけですね。我々の世界を救ってくれと。いや、ちょっと待っと。普通ね、大人に仕事を頼むときに段取りあるじゃないですか。スケジュールを抑えて、仕事内容、企画内容を説明して、ギャランティーも打ち合わせる。それが大人の世界ですよ。でもね、あかねちゃんは小学生で、交渉術とかないですから、って言ってる間に地下を通って、ワンダーランドへ到着してしまいます。で、ワンダーランドに着いた途端、急遽、異世界の救世主を任命されちゃったんですね。これは困ったぞと。普通こんなお願いされたら大人はどうするか。一般的な対処法としては、切れて帰宅。これが普通です。しかし、あかねちゃんは、その異世界を救うための旅を始めるんですね。いろんな街を巡り、人に出会い、不思議な冒険がスタートするわけです。これね、不思議な冒険って聞くと、なんかこう可愛らしい冒険のイメージあると思うんですけど、どえらい大冒険ですから。とんでもない景色に出会ったり、予想もつかない出来事に巻き込まれながらも旅を続けていくわけですよ。そう、多くの大人が失ってしまった純粋さと前向きさを武器に、どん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 前に進んでいくんですね。さあ果たして普通の小学生の茜さんは世界を救うことができるのか、そしてその先にはどんな新しい世界が待っているのか。どうやら今年のゴールデンウィーク10連休なんて方もいるようですけれども、まあ、海外にお出かけするのもいいですが、映画館に行けば世界一周レベルの心が洗われる冒険旅行が待ってますから、皆さんも茜と仲間たちと共にワンダーランドへ旅立ってみてはいかがでしょうか。バースデーワンダーランド、4月26日金曜日、全国ロードショーでございます。以上、赤ペン滝川の映画添削でございました。大人が泣いた伝説のアニメの巨匠原敬一監督最新作、誕生日の前日、自信のない茜は C の骨董屋へ。そこで出会う、誰？謎の男に連れて行かれた先はワンダーランド。この世界を救ってほしいのです。これはあんたに課せられた宿命なのだ。そんなの知らない。うわ、驚きに満ちたその世界はどんどん色が失われているんです。止めてみせろ、よそ者が。何かが歪んでしまったのかの。響けよ声を、め急げ。この世界の全ては枯れてしまう。お前たちの世界には残酷なことなどないとでも言うのか。ワクワクしたりときめいたり、みんな忘れちゃってる。だから手伝う。それはなくしていた宝物を見つける感動の冒険。ダメ。バースデーワンダーランド。